パッド終わった？実はパッドじゃなくてローターの表面にできたサビが原因のことも多いです。サビが深くなるとローターが削れて交換が必要になることもあります。放置すると修理代が一気に高くなるパターン。雨の日だけなら一時的なこともありますが、続くなら点検がおすすめです。まとめ、ブレーキ音が気になる方は念のため保存しておいてくださいね。堺市三原区にある CF モーターファクトリー